むふむふむふむ、私はここにいるので、あるありがとうございます。皆さんにたくさんのラースマイルをお届けします。新潟県出身、中学3年生15歳のベルちゃんことイセブラです。よろしくお願いします。うん、うまい、うん、入った入った入った、よかった、やったやったー、入った入った、やば、待って待って待って、今日は金曜日です。やった、金曜日だ、今日も頑張りましょう。みんな絶対今寝起きだ、私はそう予想するぞ。いろんな夢さんの話見たら、ルアシの話してるね。あ、そうなんですか、どんな話してたんですか。朝起きられて偉い、やった。今日のアバターユーハでした。あ、そうなの、5時45分に起きて家出る準備終わった、てい、お疲れ様です。おはようございます。なんだろう、喋ることないですね。喋ることない。ああ、ママ氏はルアシに合わせて起きてるの。いや、わからない。あんた私の真似してんだって、面白いことしてくれるじゃないみたいな。あ、そうなんですね。ありがとうございます。教えてくださって。ルアー完成、やった、今日もしかして自力目覚まし、ね、そんなこと気になるの、違うよ、はい、それでは食べていきたいと思います。今日はこちらです。なんだろうね、パンだよね、どうせこのやつはどうせパンだ、ってかなんで箸があるのかがわからないんですけど、食べていきたいと思います。いただきます。黒糖だと予想します。昔これ大好きだったんですよ、毎日食べてた。
黒糖好きなのね。うん、全く食べ方が本当に黒糖無理です。パンが大きいのかルアスの皮が小さいのか、え、大きく見えますか。多分パンが大きいからだと思います。ほら出てきた、これ多分なんだっけ、マーガリンってやつ、そういうやつなので、昔この普通のパンバージョンが大好きで毎朝これでした。ねえマーガリン超おいしい。ありがとうございます。バターロール、あ、それかもしんない。ネオバターロールフジパン、一袋に6個くらい入ってるバターロール的なやつかな。そうそうそう、それそれそれ、何個か入ってるんですよ。なんか最近です、アバターゆきちゃんって、あ、そうだよね、最近寝てるのに寝てることになってないっていうか、なんでだと思う？寝方の問題かな？で寝てるじゃないですか。だけど、なんか、寝たって感じがしなくて。自分はノーマルのロールパン。うん！いいよね、ノーマル。私もノーマルが好きです。眠りを深くするためにの対処法。配信ツイート拡散しました、ありがとうございます。おはようございます。今日は夜勤、今洗濯中。お、本当ですか、頑張ってください。床で倒れて、床に倒れて寝落ちしてないです。ヤクルト1000、あ、ヤクルト1000毎日飲むのだ。莫大なお金がかかる気がする。普通に1ミリも動かず、一切動かずずっと同じ体勢寝てる人なんですね、私は。のでわからなくて、前までちゃんと爆睡できてたんですけど、そう、え、でも布団とか変えてないんだけどな。あ、でも薄くなった布団。やばい、あ、
自分には枕を作ってもらうとか、あーね、すごいね。それは私はでもそれはしないわ。なんか今すごいクライマックスの状態で、なんかめっちゃ脂っぽいクライマックスすぎる今。すごいバターです。今クライマックスじゃないの？だからカロリーだね。寝る時の向きかは決まってない。もう本当に本当に眠たい時はマジでベッドに入ってすぐもう仰向けでもこんなチーンってやってます。そうですね。あとはうん、携帯とか見るときは結構横向いてますね。上だとさ携帯が落ちてくるから、こうやって見てるとなんか不意にちょっとでも力を抜くとボンって携帯落ちてきても、また私の顔にバーンってくるってわーってなるから、絶対横向いて携帯見てます。落下事故よくあるね。いやでもあれ痛いっちゃ痛いけどめっちゃ痛くはないんだよねあれ。何なんだろうねあれは。寝る時の携帯良くないらしいね。そうらしいよね。でちょっと次ここの中に。これが入っててなんかすごいんですよ。何なんだろうね。食べてみようと思います。でこのコップなのか分かんないんですけど、いただきます。うん、自分たまに寝てるとき足がつるね。待って、一緒、めっちゃ痛いよね。そうなんか私結構なんだろう、頻繁にやりますね私足つるのは。春雨スープっていうのこれ、いいね。足がつってヒーってしてる。私も
あれですよ、足がつった時めっちゃ切れてます、一人で。一気に行き過ぎたね、一気に行き過ぎました。あら、やだ。うん、グッジョブです。釣った時なんか足釣るっていう言い方が今までよく分かってなくて、まあ、今も正直それが何だか分からないんですけど、でもなんかあれです、なんかふくらはぎが釣りますよね。あれ、そんなことない？ふくらはぎが釣るんですけど、毎日最新97日目おめでとう、ありがとうございます。気づいたら97だ。あと2日、あと3日か。来週の月曜日が誕生日当日ということでですね、頑張っていきたいと思います。100日のイベントがもう思いつかなすぎてやばい、もうどうしよう。それは小村帰り、小村帰りっていうんだね。そっかそっか、そうなんですね。そう、動けないようにひたすら耐える。そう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 、私結構頻繁にふくらはぎがつります。めっちゃジーンって、なんか全身に電流かかったみたいな感じだから、もうなんかひたすら起き上がってずっとふくらはぎを動かしてるとか知ってますね。水分補給しました、ありがとうございます。させていただきます。水分足りてないと釣るよ。なんですかそれは。それが一番の問題ですね。私は、私全然水分取らないんですよ。例えばまあこうやってパン食べるじゃないですか、パサパサになってもあんまり食べない。なんか水分を飲まなくなりました。なんかあと家族とそのご飯食べる時間が変わってると余計に飲まないですね。なんか家族と一緒にご飯食べるって時はなんかみんなのなんだろう、まあポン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 置いていって、でそれでなんだっけ、なんかそれじゃないですか、お茶とかも全部ポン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 置いてあるんですよ。なんだけどね、もうその時に私いないので飲まないですね。不思議だ。めちゃくちゃ準備しました、ありがとうございます。ありがとうございます。年末年始の公演の予定早くね、早くしてほしいね。ちょっとスイスイは大事よ。うん、スイスイじゃないですかそれ。迷う。22日も当たってよ、ありがとうございます。嬉しい。待ってますね。
22日平日木曜日か、来週ですかね。楽しんでいきましょう。ルアシシカありがとうございます。もう次第にふむふむ日も近づいてきますね。やばい、なんか記念日が多すぎる。日曜日ママの誕生日、月曜日配信100日記念で、22日は公演でして26日がふむふむ日。いや、おい、ちょっと待って、大変だな頑張ろうと思います。ルアシの靴下に注目するに、いや本当ですよ、なんであんな取れるんですかね。私の靴下どうなってるんだろう。ちょっと疑問なままなんですけど、日曜日も普通に配信しようかなって思います。自然渋滞だねうんうんうん。22日木曜日、私も声当たった。あ、本当に待ってますね。ぜひお見送りで提示していただけると嬉しいです。それじゃあまたね、ありがとうございました。そんな瞳で見つめないで、何かが始まってしまうじゃない。今日現在で164回訪問なんだが、1日2回の2回配信日が半分以上ってことね。そうですね、結構2回以上配信してたかと思う。また群馬ちゃんで参戦します。 OK です、待ってますね。2回配信私もそんなしてたんですね、びっくり。ちょっと私的に朝配信を減らしていきたいという、あの睡眠のための願望そういうのがあるので減らしますね。おはようございます。うわ、みんなからおはようコメントがたくさん来る睡眠しっかりとってね、ありがとうございます。とってるんだけどね、なんでだろうね、不思議。とってるんだけどな、とってるんだけど眠たいってもうさ、最悪な状態ですよね最悪ですね、それは。無理しない程度にね、ありがとうございます。この時期は眠くなるよ、うん、そうだよね、眠たいよね。勉強時間が減ってるなら、あ、勉強時間は別に考えなくていいです若い証拠である。お、若いですね。私深い眠いじゃないのではね。え、それはそうなんだよね、多分絶対。 Oh my god、 1日10時間が理想だっけ。いや、10時間じゃなくて7じゃなかった、78だった気がする。9時間もなんか寝すぎに入るかもみたいな言ってた。
私昨日1時前に寝てた感じか。1時前に寝落ちました。なんか携帯見せて、なんか忘れたけど、なんか携帯見せて寝落ちしましたね。そのためコンタクトつけっぱなしの最悪な状態、また出た最悪な状態最悪な状態になりましたね。今日寝落ちしたぜ。お、一緒じゃないですか。メガネルアシが見たいな。え、やだな本当にやばいですよ。夜は偽メガネならあるけど、反射しそう。めっちゃ反射してる。やめとこう。おはようございます。うっ、よいしょ。うわうわ、みんなメガネ好きだよ。なんでだろう。賢く見える。ああ、確かに。まあ賢いんですけどね気づいたらルアのお部屋にティッシュが2ヶ月ぶりくらいですね。めっちゃ嬉しい。今までなかった。やった、ティッシュだ。嬉しい。静かに勉強して。そんな感じ。いや本当に私そんな感じですよ。めっちゃ静か。てかなんか、あ、ロア、なんかロアちゃんってそういう性格なんだみたいな、よく言われるんですけど、え、多分朝配信でわかると思う、この私の陰キャ感私のこの陰キャ感は多分朝配信で丸出ししてると思います。学校でもそんな感じ。学校めっちゃ静かですよ。でもなんか喋る人になんか少なくなったし。だから卒業まで待とうという感じですね。じゃあちょっと春ちゃんとコラボ配信してた感じなのかと思ってすごい逆にそれをなんか知られなかったのがびっくり。お、噂をすれば春ちゃんの配信が始まりました。はよ、ごめん、まんね、また遅刻してしまった。いいよ。給食の時間も今黙食なんだっけな。はい、そうですね、黙食してます。でも音友達いる。あ、違う、あの少なくなったってことです。いないじゃない、ありがたいことにいますけど。できます、またね、ありがとうございました。そう、少なくなった。今まで SNS に頼ってきたものなのでそう、なんかその、なんだろうね、そのネットを通して学校の人と仲良くなってたところもあったので、
JK こそ私は本当に友達はいなくていいやと思ってそう JK になったからこそ私はいいやと。今って感じだね。どういうこと？今って感じってそうですね。ワルミもファンでありお友達え、ルアと友達なんですか皆さんでこう一人様が一番開くね、そうなんですよ、一番動きやすい。もうさ GC でも楽しんでほしいよ確かにね、クラスではすごく居心地がいいですね。なんか私のクラスはとてもあれです、インドアな人が多くて、みんなで結構みんな、あのみんななんかさ、そのなんだろう、授業とかが終わると廊下に出るんですね、他のクラスの人。だけど私のクラス全然廊下でなくて、みんななんか中でずっと喋ってますね。教室の窓辺にはうららかな日だまり、あとわずかの春のカレンダー。卒業の時間で学校、別に、なんだっけ、あ、教室、なんだっけ、待って、なんて曲だっけ、待って、音楽が思い出せないぞわかる。忘れちゃった、まあいいや。廊下に出るって面白い文化だねえ、違う、なんか3年生になるとみんなちょっとね、あのウェイウェイ系になってくるんですよみんなそうだから廊下に出てめっちゃ大きい声とか出してますね。まあ日常なので全然普通なんですけど、ルアからしたら。あ、そうだ、桜の花びらたちだ。なんかずっとめっちゃ聞いたことあるのと。教室の窓辺にまうららかな日だまり、あとわずかの春のカレンダー、授業中見渡せば同じ制服着た。まさに桜ですね。冬は学校ではストーブの前に集まってた。あ、そっか。だけどね、私のところエアコンだからみんなの万歳してますよ。万歳して手を、なんだろう、あったかく感じるというか。今エアコン神だからね。そうですね。はい。だけど本当に、なんだろう、みんなが戸を閉めないからさ、ドアを、だから寒くてしょうがない。そう、毎回閉めに行ってます。ストーブもあるんだけど、なんかつけないっぽい今のところ。まあ何も聞いてないからさ、別にいいやと思って。22日公園行くね、ありがとうございます。
換気も大事よ。そういうことじゃないんですよね。なんか違うの。換気は換気で開いてるんですよ。閉めれるべきところを閉めてないから。最近の悩みパート2 パート2、本当にメールの内容が思いつかない。なんかどうしちゃったんだろうってくらい思いつかなくて、昨日多分クリスマスツリーのことがメール届いたと思うんですけど、本当に思いつかなくてどうしようと思って、なんか怖くなってきた。そんな自分が今まで逆に何を送ってたんだろうとかしますね。なんだろう。おはようございます。メールって何なんだろう。スランプってやつだ。スランプってどういうこと。何でもない日常の話でいいんだよね。いや本当に何もないんですよ。日常でも公園中後ろの席でもペンライト見えてる。めっちゃ見えてますよ。どうしようと思って、もうまた逆質問でもしちゃうと思って、逆質問違う質問コーナーでもしちゃうと思って、もう無理しないでおはようお休みだけでもいいね。なんか急に減らすとさダメだからさ。ベルセ配信に遅刻しました。おはようおはようございます。22日ワクチン接種するから熱が出ても入れてもらえるからし不安。いやダメですねそれは。大丈夫かなそれ。入れるかな。その時もあるから送らなきゃって思わず気楽にして。でも常に考えてますよ。メールはめっちゃ考えない日がないので、考えすぎて辛くなってきてます最近。質問されたら返信する意欲。あそっか、じゃあ質問くださいとかはあまりみんなもうねえよって感じですかね。逆質問しちゃうとおしゃべり会のネタなくなるのよ。そっかそっか。なんデコ出しベルシが可愛すぎて待ち受けにした。でもそんなにデコ出し好評だったんですか。嬉しい、ありがとうございます。デコだしね。私も個人的にもう聞けない質問しか残ってないっていうこと。何食べたとか普通のことで言って、いや本当にそういうこと書けばいいの。でも配信で言っちゃったしと思って、例えば毎朝通学途中で犬に吠えられる。本当に通学途中も何もないし、なんか今までの自分って本当に何もなく生きてたんだなって思いましたね。何事もなく普通に生活で JC してたんだなって思いましたね。まあ、昨日は塾でした。例えば筋トレのメニューと、ああ筋トレね。でもさ言葉で表すね。なんかさやってるんですよ。なんかあの足を上に上げたりだとか言ってるんですね。だけどその名前が何かわからなかったり、足を上げるやつです。え何それみたいな。
なるじゃないですか。でこだし最近ついてる声とありがとうございます。あれもうお仕事以外何もにない日常っすよ本当に。悩みますね。まあとりあえずちょっとおはようメールはちょっと後で送りたいと思います。それではちょっとスクショタイム入りたいと思います。パパ氏のおかしな行動とかネタにするの、いや本当に最近マジそんな家族と関わってなくて結構部屋にいます。自分の部屋に、いや本当に皆さんが思ってる以上に日常ってないよね。なんか思った。うん、白と赤の釣りは綺麗でしたね。ありがとうございます。そうなんです、白と赤の釣りはね第2弾でクリスマス釣りを立てました。今勉強してるところ、あそういうところでも、あそういうのでもいいんだね。みんなそうよね。その何もない日常をいかに発信していくかですよね。今日のベルちゃんとか、ああ今日の私はこんな感じですとかってすごいファンの方にいろいろいただけます。アドバイスありがとうございます。ちょっと少しタイムしますね。ありがとうございます。それでは壇上の方を見上げさせていただきたいと思います。13位てっちゃん氏、12位サバサンド氏、11位小川マン氏、10位音速の貴公子氏、9位よちくん氏、8位古川氏、7位バイケン氏、6位ガトランティス氏、5位メンタム氏、4位マスオ氏、3位カナリー氏、2位アンリュー氏、1位イチローバイボーイ氏、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは終わりたいと思います。バイバーイ。学校頑張ろうね。